あ、眠たい。はあ、眠たい。
ラスティ来たー。マジっすか。マジっすか。作ってくれてんじゃん。はい。バーベキューで時々バービーんちの、今日はお父さんがラーメン作ってくれましたって写真を送ってくる時があるけど、お父さんのラーメンめっちゃアースカラーじゃない？アースカラー？なんか全体的に大地みたいな色で。そんな茶色なの？茶色だったり緑とか茶色とかしかなくて。緑は何？緑は普通に野菜。ほうれん草とかそういうもの？そうほうれん草、春菊とか。茹で餃子っていうのもあるんだな。どうする？焼く？こともできるけど、やっぱ焼くよな。焼いた方がいいんじゃない？うん。せっかくいただいたのに。そうですね。焼きます。ありがとうございます。いいな本当に。多分。あ、いった。うわ、すごい。成功じゃん。めっちゃうまいんじゃないのこれ。すごい。マジうまい。初めて食べる。どうぞ。いただきます。熱っ、ちょっと熱っ。待って。うまっ。これ。やばっ。いただきます。早速第2弾行こやばっこれ。うまい。うん。うまっ。なんこれ。超うまい。あ、うまっ。これ美味しい。う。これどこの餃子？美味しい。生餃子。桃の木。うまっ。なんだっけ、なんとかだいの。なんとかだ。なんちゃらだよ。なんかこれ逆に煙太すぎて入ってくんだけど。煙が太いじゃなくて、これが太い。あ、違う。煙に細い太いはあります。ワンチャンあるかもしれない。太いなあ、煙。釜持ってる人だ。どこだね。いただきます。はい、ココさん、はい、食べやすく。はい、どうぞ。いただきます。どうぞわ、美味しそう。すげえ。うわあ、うまあ、かけたかったらマスタード。っ。ねえ、かけようよ。うまっ。これ工程が超うまいこれ。よし、俺まだ食ってないんだけど。ね、このウインナー自体もうまいね。みたいなのそううまっ。うまい。手作り。俺の。脆弱な肛門から出てる。美味しい。超うまいこれ。そう。これでもめちゃくちゃ美味しいですよ。違うライト持ってる。なんで？なんか上から照らさないと。で、あとこの味変はこれを使いましたよっていう。はいはい。はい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 って、あなただって同じことやってるじゃないですか。
です。